就活の闇、学歴フィルター。どうも、大学紹介チャンネルを運営しているセシミです。今日は学歴フィルターについて解説します。突然ですが、皆さん学歴フィルターってご存知ですか？結構ね、ここ何年間かよく聞くようになったので、ご存知の方も多いんじゃないかなと思うんですけれども、本日は学歴フィルターについて解説しようと思います。なんで普段高学歴が有利かって言ってるかっていうと、そもそもね、学歴が低いとこの学歴フィルターにかかってしまって、企業の選考すら受けられないとかっていう事態が出てくるんですよね。もちろん本動画で対策等も解説しますので、あ、自分はエフラン大学だからダメなんだではなくて、自分はエフラン大学出身だけど、じゃあどうすればいいのかとか、自分の子供は学力が低いけど学歴フィルターにかからないようにするためにはどうすればいいのかとか、そういう部分も注目していただければと思います。目次はこんな感じです。最初に学歴フィルターについてざっくりと解説した上で、学歴フィルターの実例、あと学歴フィルターって実際どこの大学から引っかかるのっていうところを解説しようと思います。一つ目、学歴フィルターとは、学歴フィルターっていうのは就職活動において大学名だけで就活生をふるいにかけるシステムのことです。具体的にどうやってふるいにかけるのかって言いますと、例えば選考に申し込んだ時に空いてる枠がありません、もう満員ですって出たりとか、これね、別の大学名を書いて申し込むと普通に空いてる枠があるんですよね。あとは書類選考を設けてるんですけれども、書類が来た時点で、例えば日東駒線以下の大学は書類すら見ずにお断りするとか、そういった形で一定の大学以下の学生をふるいにかけています。これね、企業側のメリットとしては純粋に採用コストを削減できるんですよね。っていうのも、大企業とかって1日何百人も応募が来る中で、全員の書類を見ていたらもうキリがないんですよ。要は書類を裁くっていうことはそれだけ人件費がかかってしまうので、仮に A と B というグループがあったとして、 A には100人に30人いい人がいます、 B には100人に1人しかいい人がいませんってなったら、企業側からしたらね、もう B は見なくていいかなってなるんですよ。仮に100人に1人めちゃくちゃいい人がいますってなってたとしても、はっきり言って B のその1人を見つけるためにかける採用コストも高いんですよね。なので割に合わないんで、もう一定の学歴以下の人は見ないようにしましょうっていう風なことがあります。これが学歴フィルターです。実例についてなんですけれども、実際にこんな感じですね。説明会に参加できない、エントリーシートが通らない、高学歴の学生と比べて情報格差がある、ウェブテストの合格点数が高いと。これね、実際過去にあった例です。なんでわかったかっていうと、例えば説明会に参加できないだったら、自分が申し込んだら満員だったのに、その直後に大学名を変えて申し込んだらいけたとか、エントリーシートも一定の大学以下の人全員落とされてるとか、でウェブテストの合格点数が高いに関しても、自分より点数の低い高学歴の人が受かってるとかっていうことも過去にあった例なので、これもね、あ、学歴フィルター設けてるんだなこの会社はっていうのがわかるんですよ。ちなみに学歴フィルターを公開してる会社はありません。これね、公開したら間違いなく大バッシング受けます、学歴差別だって。なので学歴フィルターを公にしてる会社はないんですけれども、こういった実態があるので学歴フィルターは設けられているだろうっていうことです。3つ目、学歴フィルターはそもそもどこからなのかと。これに関してはね、先ほども申し上げましたけれども、企業側が公開してない以上、どこから設けられてるのかって正直わからないんですよ。なのであくまでも予想というか、口コミ評判をもとに僕が分析したものなんですけど、まず大学をこんな感じで分類分けしました。一番上が上位国公立大学、いわゆる旧帝国大学とかですね。その下が早慶上智以上と、旧帝国大学とまではいかないけれども、レベルの高い国公立大学と超難関私立大学、そしてマーチカンカン同率以上、まあ、この辺だと中堅国立大学とかも含まれますね。で、日東駒線三金交流以上と、下位の地方国立大学とかはこの辺ですかね。あと大東亜帝国以上という風になっておりまして、で、学歴フィルターを設けている企業、こんな感じですね。まず大企業だと、おそらくね、日東駒線以下は切られてますね。大企業は基本的にここを狙ってます。上位国公立と早慶上智を見てます。ただマーチカンカン同率もまあギリ見ようかっていうところですね。中堅企業だとこんな感じになります。基本的に大東亜帝国以下は見られないですね。大企業っていうのは日経平均株価の構成銘柄に選定されているような企業です。で、中堅企業っていうのは大手400社には含まれていないけれども、東証一部上場企業とか東証二部の大きい会社とか、その辺ですね。ちなみになんですけれども、中小企業は学歴フィルターなんて設けてません。そもそも人が集まらないから。学歴フィルターの対策といたしましては、やっぱりね、大企業に行きたいのであればエフラン大学は出ない方がいいですよ。エフラン大学に行くぐらいだったら一浪二浪して、もうちょっとねレベルの高い大学に行った方がいいです。最低ラインマーチ以上かなって思うんですよね。さすがにね、頭が悪くても多分ね、二浪もすればマーチ以上入れると思うんですよ。家計の問題とかもあると思うんですけれども、できるのであれば、まあマーチ以上の大学に入れるまでやった方がいいかなとは思いますよ、大学受験を。はい、この動画では学歴フィルターについて解説しました。よかったらチャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは失礼いたします。